ペースをわざと上げてるんですけど、アルバレスは。で斜めに先ほどグリーリッシュが入っていったようにワイドが縦にスプリントかけるっていうのも結構多くて、マリノスも同じことをやりますからね。はい、マケからグリーリッシュ、少しタッチが大きくなったところ。楽しみな選手ですよね。まあ、レアルマドリードチェルシーときましたので、引きつけてアンデルソン・ロペス、マルコス・ジュニオール、すごく栗原さん、シティの選手たち特に後ろ見てますと、ちょっと高い手取るマルコス・ジュニオール、水沼コーター、浮かせてヘディングシュート、フラッグ上がってません。